先生、マウスピース矯正でいびきも治るって聞いたのですが、本当ですか？改善する可能性は十分に考えられます。いびきの原因の一つに、歯並びが悪いことによって起こる舌の位置の異常っていうのがあります。歯並びにガタつきがあると、舌の置き場所がなく、喉の奥に引っ込んだ状態になってしまって、気道が閉鎖されてしまうことがあります。マウスピース矯正で歯並びが良くなれば、舌を正しい位置に置くことができるので、気道の通りが良くなり、いびきを解消する可能性があります。マウスピース矯正は歯並びを良くするだけではないんですね。矯正はいびきの他にも消化が良くなったり、様々な健康につながると言えます。矯正治療をすることで体にもいいことをしていることになるんですね。矯正してみたい人は一度ぜひご相談にいらしてください。